晴れない深い霧がかった中を歩く、それでも進んでく。周りが嘲笑ってバカにしたけど、僕は今歩く。この先見たくて、たどり着く先に何があるか知らないけど、歩く。それでも進んでく。怖いのは評価を気にしてるから、無我夢中で容赦なく降りつける雨に今向かう。周りの目を気にして繕って見栄を張って、泣きたいのにごまかして偽りの自分で言いかい。ゴールの場所は人と比べて競うものではないだろう。結果ばかり気にして乱されて流されて、やりたいこと見失って偽りの自分で言いかい。たどり着いた先の景色がたとえどんなものだとしても超えてく。シャローム、皆さんこんにちは、レンです。今日もコーヒーとウクレレの時間をお聞きくださりありがとうございます。この番組ではウクレレとともにホッとできる時間っていうのをテーマに演奏やおしゃべりをしています。第55回目の今日は鈴木智樹さんのオリジナルソングでセミを歌レレしてみました。この曲ですね、知る人ぞ知るっていうか、まあ鈴木さんファンの方だったら知ってるかもしれませんね。これはいつでしたっけ、去年、一昨年かな、一昨年鈴木さんが、ツアーをされた時に、鈴木さんのツアーじゃない、そうだ、バースデーライブだ、多分一昨年の鈴木さんのバースデーライブの時に、鈴木さんがねギターで弾き語りするコーナーがあって、それでオリジナルのねこのセミっていう曲を歌ったのが一番最初だと思うんですけど、で私そのバースデーライブっていうのは行けてないんですけど、その後に鈴木さんがインスタライブかなんかでもう一度この曲を披露してくださった時があったんですよ。で私それを見て、なんか鈴木さんは結構ねこうおちゃらけた振りで歌い始めたんですけど、歌を聴いたらめっちゃいい曲やんみたいな感じですごい素敵な曲じゃんと思っちゃったんですよね、その時。でそのセミっていう曲なんですけど、その曲がねすごい大好きになっちゃったんですよ。で、この曲カバーしたいなってずっと思ってたんですけど、ね、ギターで弾かれてるし、なんかその、ね、どういう風に弾いてんのかってこう目を凝らして見ても全然わかんなくて、なんか結構ハイフレットのコードを使っていて、自分には難しいなと思って、いたんですけれども、先日ですね、ウクレレ YouTuber のゆうたろうパパさんがですね、こちらのセミをですねアレンジしたものを、なんか許可をいただいて
ツイッターの方にコード譜を載せてくださっていたんですね。それとあとゆうたろうパパさんと、奥様で一緒に、歌われてる、素敵なね演奏動画をポストっていうか投稿されていて、で私それを見てですね、あやったみたいな鈴木さんのセミ歌えるじゃんと思ってですね、早速そちらを、いただいてですね、その楽譜で弾かせていただきました。なのでアレンジはゆうたろうパパさんですね。で、セミの楽譜、2枚、シェアしてくださっていて、1枚は、確かコードが G で始まるやつだったかな、男性キーですかね。で、女性キーで C を、出してくださっていたので、私はその C のコード、 C のキーで、今歌れれしてみました。なんか久しぶりに声を張って歌ったので喉がちょっとガスガスになってしまったんですけどでもめっちゃいい曲じゃないですか。この曲なんか疾走感もあるし、なんだろう、歌詞もめちゃめちゃいいんですよね。なんか鈴木さんそのままを表してる歌詞だなってすごい思って、やっぱ夢をね追いかけている人って魅力的ですよね。なんかこうただがむしゃらにやってるって感じで素敵なんですよね。なんかこう結構夢を掲げるって勇気いりません私なかなかそれができないんですよ、なんか勇気がなくて。でもなんか鈴木さんとかって、大きな夢をいつも語るじゃないですか。でね、まあ、周りに嘲笑われたとしてもなんかこうそれでも歩いていくんだっていう強い意志をね感じる歌詞ですよね。素敵だなと思います。で結果がねどういう風になるかっていうのは誰にもわからないんですよね。でもたどり着いた先の景色がたとえどんなものだとしても越えていくっていう風な歌詞になってて、あーすごいなーってすごい思わされたんですよね。未来は誰にもわからないけどね、自分が一生懸命やってることが本当にね実を結ぶかどうかっていうのはねわからないですよね。だけどなんだろう、どういう景色が待っていたとしても今なんか最善を尽くしてなんか無我夢中で歩き続けるっていうのすごくね勇気をもらう楽曲だなと思いました。ゆうたろうパパさんのこの楽譜は1番のみっていうことで歌詞を書いてくださってるんですけど、1番のみってことは2番もあったんでしたっけ。なんか私そこがねちょっとぼんやりした記憶で覚えてないんですけど、2番の歌詞どんな歌詞でしたっけもし知ってる方いらっしゃいましたら2番の歌詞も教えてください。フルで歌いたいなってすごい思っちゃいました。してなんか私ねこの今歌れれして最後にねどうやって終わったらいいんだろうって分かんなくて、ちょっとあのコードが迷走しちゃったんですよね、曲のエンディング曲のエンディングどうやって弾いたらいいかもアドバイスいただければ嬉しいです。超えてくでそのままねスーッと終わってもいいし、もうちょっとなんかこう余韻を持たせてエンディングコード何個か鳴らしたいなとか思ったんですけどね、ちょっと間違えちゃったんですよね、自分がやろうとしてたことを間違えてしまってなんか外しちゃった感じで終わっちゃったんですけどそんなね鈴木智樹さんなんですけれども、今春ツアーを、絶賛されているところですよね。ね早速もうライブ行きましたって方もねたくさんおられると思います。
私はですね、ちょっとまだ、一番下の子が、離乳できてないので、ちょっと参加するのはちょっと難しそうなんですけど、なんと、ウクレレポップ2021にツアーファイナル大阪っていうザ・フェニックスホールっていうところで、6月26日の土曜日に、ツアーの最後の公演があるらしいんですけれども、そちらはですね、配信ライブも同時に、されるようなんですよ。なのでこっちを参加させていただきたいなって今は考えておりますね。大阪にまで足を運べない人も、同時生ライブ配信で一緒に盛り上がれるってすごい嬉しいですね。楽しみです。6月26日土曜日、オープンが5時でスタートが5時半からっていうことですね。多分配信チケットの方はそんな制限がないと思うんでね、まだまだ申し込めると思います。すごい楽しみですということで、今日は鈴木智樹さんのオリジナル楽曲でセミを弾いてみました。今日もコーヒーとウクレレの時間をお聞きくださりありがとうございました。それではまたお会いしましょう。レンでした。